今天我今一位来宾一起来听流行来过台湾的两位日本人在台湾吓到的事情。那首先打电话给今天的来宾吧。なぜいつも出ない？ちょっと待って、どういうこと？喂あ、出ろよ。喂じゃねえよ。忙しいんだ今。また後でかけてもらっていい？なんでだよ、動画撮る人だろうが。ということで、はい、今日のゲスト健太郎さんでございます。よろしくお願いします。まず健太郎さん、見てる皆さんにですね、まず謝ってください、はい。何よ。今日の動画はですね、あの健太郎さんと僕の姉貴が、まあ、台湾に来て驚いたことをシェアしてもらうっていう動画なんですけれども、ああ今日ほら健太郎さんと姉貴がいるじゃないですか。で、僕のチャンネルって基本的にやっぱ皆さん姉貴が見たいみたいなんですよ。で、多分皆さん心の中でなぜゲスト姉貴じゃなくて健太郎なんだと思ってる人が多いと思うんで、ぜひその方たちにね謝っていただいて。あのそれはね、うすうす気づいてたよ。え、やっぱり姉貴の方が人気高いの？数字を見たら歴然と分かる結果でしょ。台湾の皆さん、そんなに俺ダメですか？違う、別に健太郎さんがダメなわけじゃないんですよ。俺もダメだし。姉貴が人気が高すぎるってことか。人気の理由が分かんないんだけどさ、姉貴との YouTube 見たけど、たかしのテンション全然違うよ。ねえ、皆さん気づいてる？たかしのテンションの低さ。家族と話すときってあんなもんでしょ。姉貴と話すときイエーイとかやんのやれないでしょ。だってつまりはお姉ちゃんの方が権力があるというか強い。姉貴多分めっちゃ濃い姉貴なのよ。それなのになんで姉貴が人気あるか俺も全然わかんない。熊田知らねえぞ。姉貴にキレられても知らねえからな。え、姉貴見てんの？見てないと思う。せ今日はですね、台湾に 1、2度旅行で来たことある日本人のお二方にですね、台湾で驚いたことをシェアしてもらおうと思っております。で、喋ってもらう順番をですね、まあ僕ちょっと今日ルーレットをこうやって用意しておりますので、見えますかね、ルーレットです。このルーレットで決めようかなと思ってます。おっとなんだよ。ちょ、名前以外のものが見えるけど何それは。青が健太郎さんでしょ。で、赤が姉貴でしょ。で、黄色は健太郎さんに一発芸をしてもらおうかなと思ってます。なんでやねん。俺芸人じゃねえぞ。おい、ただ健太郎さんのためをも思って、もしこれで面白くないなって僕思ったら、僕が編集の時カットしておくんで、そこ安心してください。いやー、それもなんか複雑やわ。なんか健太郎さんが傷つくことはないので大丈夫です。いや、オンエア見てカットされてたら面白くなかったってこと。傷つくわ。じゃあまあ早速ね、始めさせていただきます。じゃあルーレット、はい、こちらスタート。スタート。出てきた。おお、エリカ。エリカでございます。じゃあまあちょっとね、最初は姉にシェアしてもらいますんで、うん、じゃあこちらご覧ください。こんにちは、松野エリカです。台湾に行って驚いたことは、9分に行こうとしてタクシーにね、その日乗ったんですよ。朝ごはんを外で食べて出たら急に雨が降ってきちゃって、急遽タクシー必要だねっていう話になって、友達と止めたんですけど、でまあそこで初めてタクシーに乗ったんですけど、それがまあスタンダードなのかわからないんだけど、その私たちが乗ったタクシー、結構運転手さんが不愛想だったんですね。ちょっとやっぱりこう海外でタクシー乗るって勇気がいるというか、毎回緊張するじゃないですか。あ、ちょっと怖いなーなんて思いながら乗ったら、すごい運転が、なんかこうジェットコースターみたいに荒くて、結構びっくりしちゃって。それで今日本はやっぱこう、もともとオリンピックが東京あるつもりだったから、タクシーの質がものすごい向上してて、とにかく大手のタクシー会社ってびっくりするぐらい今丁寧で。そうなんだ。私も海外いろいろ行ってタクシー乗るんですけど、結構行った中でも台湾ナンバーワンで、ジェットコースター9分だと山の方になるから、さらにそのジェットコースター感が増したのかもしれないね、もしかしたら。そう、そうかもしれない。まあ無事にね、たどり着いて感謝してます。2人目誰になるか分かんないですけど、はい、ルーレットスタート。スタート。たかしのお母さん、たかしのお母さん。たかしのお母さん初登場。お、誰、健太郎じゃない？お、健太郎だ。お、俺か。え、用意してる？あ、検索。お、これも面白くなかったらカットしとくんで。なんでだよ。芸人じゃねえかな。あ、芸人じゃないですね。コメントで皆さん、俺芸人さんになった方がいいんじゃないですかって言ったから、俺もう勝手に芸人さんだと思ったら違うんですね。芸人じゃねえよ。じゃあ健太郎さん、早速一つ目、台湾に来て驚いたことお願いします。俺初海外が
台湾だからさ、うん、もうありすぎんのよ。だからまた今度でいいっすか？なんでだよ。ありすぎてね、どれ持ってこようかなって思うくらいありすぎるんだけど。あ、じゃあそしたらいいっす。言わしてくださいよー。これ夜市ってもう年中お祭り騒ぎみたいなイメージだったの。だからよっしゃ毎日夜市行ってちょっと騒ぐぞーと思って行くわけです、うん、台湾の人そんなみんなパーティーピーポーじゃないですから。みんなこうやってパーティーするわけないですから。みんなお酒片手に食事してると思ってたのよ。やっぱり暑いところだからやっぱビールも美味しさぞかし美味しいやろなと思って行って、驚いたのは夜市でお酒出てないんだね。あー、びっくりしちゃった。飲んでないんだよ。確かにそうですね。そのだから要は、うん、健太郎さんは来るときに屋台にお酒だけを扱ってる屋台もあると思ってたってことですよね。そうどちらかというと何、あれは晩ご飯食事する場所です。みんな の, あの台所です。それにもう驚いちゃってちょっとがっかりだよ。そうなんだ。お酒を飲むために行ったんだけどちょっと違ったからびっくりしちゃって。なるほどね。じゃあ台湾の皆さん、もしかしたらこう夜市にお酒専用の屋台を出したら外国人めっちゃ行くかもしれないですね。あ、めっちゃ行くと思うけど治安がすげえ悪くなると思う。確かにね。確かにね。続いていきます、はい、続いてこちらレッツゴー。ええ、もしかしてエリカ、もしかしてエリカ、もしかしてエリカ様、一発芸エリカ一発芸。ちょっと見てみたい、それは。ケンタロウさんよろしくお願いいたします。俺なの？さんの、じゃあいきます。ケンタロウの一発芸まで3、2、1、どうぞ。全ありがとうございました。ありがとうございました。いや、これ行ったな。行きましたね。じゃあ早速次行きましょう。次のルーレット行きましょう。なんかやだな。いや、ちょ、まだ面白かったかもしれないですからね。編集に残ってるかもしれないから期待してくださいよ。かもしれないって言ってるし。はい、じゃあ行きます。エリカー、エリカー一発ゲー。ちげえ、でも見たいんだよ、少し見てみたいんだよ。俺も見たい、はい、じゃあまあね、早速あのエリカの、まあ、姉のですね、驚いたことこちらです、どうぞ。次に驚いたことは食べ物かな。正直台湾の皆さんには申し訳ないかもしれないんですけど、あんまり台湾に私食べ物に対してこう期待してるイメージってあんまりなかったんですよ。あ、そうなんだ、うん、日本だとやっぱり台湾料理ってそんなにまず見かけないので、イメージがない。台湾ってまず何が美味しいんだろうっていうのがあまりわからなくて、っていうのもあってあんまり期待してなかったんですけど、あのローカルのお店にやっぱり行きたかったので連れてってもらったんですけど、そこで食べた時に、おっと大分上回って美味しいぞっていうのが結構衝撃でしたね。あの時中世記念堂近くの小籠包屋さん。小籠包はもちろん美味しかったんだけど、冷蔵庫からほらなんか持ってきたじゃん、小鉢みたいな。小鉢ずっと食べてたよね、そういえば。小籠包より小鉢を食べてるイメージがある。そういえば小鉢が美味しかったっていうのもあれなんだけど、全体的にご飯が美味しかった。小鉢をはじめいろいろ台湾料理を楽しめたということで、次ルーレット、はい、はい、スタート。あ、ケンタロウ。女性の毛問題ね。これがもうあの文化の違いかと思ってびっくりしたね。どういうシチュエーションでそれに遭遇したんですか？初めてこう台湾着いて電車で移動してる時に、腕とか足にこう毛がすごい生えてて、見間違いかなと思ったけど、いや間違いなく毛だなと思って、忘れてたのかなと思って、まあ、そこはまあ見過ごして、はい、台湾をこう満喫してる中でやっぱり電車何回も乗ることがあって、やっぱり毛が生えてる女性に何人も出会うわけですよ。だからそこでやっと、あ、これが文化の違いかと思って、台湾は逆にこう生やしてんのがこうおしゃれなんだと思って。もう毛はみんなこうモテるために生やしてるかもしれないってことですね。でもあのファッションではないと思いますよ。だってその毛が多くてモテるっていうのは聞いたことないし、どうなんだろう、ちょっと台湾人女性の皆さん、どうなんですか。ただ単にこう剃るのが時間がなくて剃ってないのか、どういう意図があるのかちょっと聞きたいですね、それは。で、ケンタロウさんはその毛に惹かれてもまず見てしまった。多分そういうことなんじゃない。ケンタロウさんなんか動物園とか行ったら大変そうですね。みんな毛すっげーあるから、もう興奮しまくりなんじゃないですか。お前動物園行って興奮すんなよ本当に。それ変態プレイやめろ本当に。もうおい変なキャラ付けすんな、おい本当に。
やめろ興奮してねえから。あ、興奮してないですか。あ、びっくりしたびっくりした。武田さんどうもありがとうございます。2つ、夜市お酒ない事件と、まあ、女性の刑問題ということで、面白くなかったらカットしとくんで、ちょっとあの編集楽しみにしておいてもらってはい、ということで今日もどうもありがとうございました。お忙しい中。いや、ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあね、この動画もまた10万再生されたら、はい、また、同じような企画を撮りましょうということで。なかなか10万いかねえんだよ全然いかねえよ本当に。ということで、はい、じゃあこれからもよろしくお願いします。はい、お願いします。ということで、はい、じゃあ皆さんまたね、バイバイ、ありがとうございました。バイバイ。